海道のみのりちゃんからいただきました。今2月って。今2月。私は社会人3年目なんですが、去年と一昨年は職場の人全員チョコあげましたって。今年はどうしようかなと迷ってます。はいはい、はい。職場は全員男性、うん。唯一の女性社員が私っていう。うん、もらいたくもないのにお返しをしなきゃいけないなんて、なんて、男性に思われてそうでっていう。この行事は廃止にしようかなと思っていますっていう。男性の皆さん、童貞の皆さんは、バレンタインデーのことどう思ってるのか気になります。はいはいはい。あのね、僕の主見というか、僕の個人の意見ですけど。お願いします。バレンタインで全員に義理チョコを配るというのは、はい、もうなくていいと思いますよ。あれ、話聞いたらね、うちのスタッフでも結構やってる人いて、他の、あの、FM のラジオスタッフでもいたんだけど、はい、で結構、お金かかるでしょつったら、やっぱり2、3万はかかってるわけ、毎年。うん、だって。ギリチョコ配りまく、配るのに、全員に。あと、やっぱなんか相手が大人だったら、なんか100円とかじゃまずいだろうとかと思うとね、500円とかなんとかってしてると、あっという間に2万円とかになっちゃいますよ、多分ね。あれ、もうやんなくていいよ。しかも、全員が全員なんか、三倍返しとかしてくれないでしょだって。申し訳ないですけど、僕一回も返したことないですよ。その、義理チョコというかね。あのスタッフのね、仕事関係の方からね。うん、いや、私も。逆に変に三倍返しとかすると、この人、おいおい。そんな目で私のこと見てたのみたいな。何本気になる、熱くなってんのみたいな感じで思われるの嫌だなと思ってね。そうそう。だからその。って返せないと、やっぱ女性側が損するって感じになるのもな。毎年だから2万3万使っちゃってる人とかいるんですよ。それは、そのお金を使って何か他のもの買いたいわと思う人も多いでしょうしね。やんなくていいと思いますよ。でもこれ、相互にせーのでやめないと。あ、え、男の方も。一斉のせいでやめるとか。返す？だって返さないでしょ？義理チョコに対しての返しってないでしょ？まあね、男子は。返すの？まあ、そこ返してんの？あ、まあ、そこ返すの？へぇ、結構大変でしょ？それ、会社。ちょっと多めに返すわけでしょ？やっぱりね。え、何返すの？チョコじゃないでしょ？チョコに対して、3月14日のホワイトデーの日に、チョコを返す。うん、そうか、それこそなんか変に身につけるものとかすると、おいおいって思われる可能性があるんじゃないかという。食べ物がいいって。でもそれって、なんか、どんな、それってどうなの？その、いや、もうなんかやるべき、やんなきゃいけないものっていうことでやってる感じの空気になってんの。会社内っていうのは。まあ、その後も顔を合わせますから ね、 ね。まあ、今のね、その一人しかもう女子がいないって言うんだったら、もうこれはまあなんか恒例の行事としてやってもいいと思うけれども、でもそれで結構お金かかるのもったいないよ。いやー、何十人もあげるのは結構大変ですよ、これね。会社で領収書切ってもらえるんだったらいいけどね、経費としてね、出るんだったらそれイベントとしてやってもいいけど。そうですね。奈良のひろき18歳、うん、童貞あるあるいただきました。はい。バレンタイン当日は、大して用もないのに、ロッカーをチラチラ見に行くって。童貞としてはやっぱりね、これはね、まあバレンタインはちょっと何かないかな。まあね。何かないかなっていう。それはわかりますよ。それは思いますよ。でもこう大人になると本当にその、本命チョコと義理チョコっていうのってもう、わからなくなるっていうか、なくなるじゃないですか。はい。なんかちょっとお歳暮的な、こう、お中元的な意味合いってありますよ。なんかね。あの、上司の方にはちょっといいのをあげて、あの、お疲れ様です。お世話になってます。みたいな感じ。そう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 。ね、グレードでちょっといいやつあげてみたいな。うん、なくていいですよ、この制度は。まあ、もらえなかったからといって、なんでくれないのっていう人あんまりいないと思いますからね。だから本気の人だけがやるっていう日にした方がいいですよ。そうすると、ますます童貞的にもチラチラ見ちゃいますよ、これね、なんか。うん、でもその、本気の人だけがやるってことに決まっちゃえば、はい、あの、来たものは全部本気ということになるわけですから。無駄玉を打たなくなるというね、これね。お互いにね。だからもらったらこれもちゃんと返すよっていう、こう。そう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 。もしくは本当にこの後の二人はどうなっていくのかってことをちょっと相談するぞみたいな感じ。そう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 。じゃあ、一応たまらじ国民の方でなんかそれに賛同する方はまあそういう感じにして。うん、だから本気の日にしていただけるとね。はいはい。2月14日。こちらも変な、あの、気を紛らわす方というね。そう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 。なるほど。はい。